はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。丸中盆栽です。はい、今回はね、このガレちゃったやつガレちゃったやつをちょっとね見ないようにしとったんですけども、何本かありますんで、これをね植え替えてほぼね作り直し的なことになると思うんだけど、こういうものもありますよということでね、ご紹介しておきますので、よろしくお願いしますよ。はい、じゃあね、苔のジャングルをね、はい、これをねちょっとむしり取ってこそげ取っていきますよ。いいですか？はい、とりあえず鉢から抜いてね、やっぱガレると木がね弱ると、やっぱりこう苔とか雑草がねこの駆逐しようと思って幅を利かしてくれてね、はい、こうやってね枝が結構枯れちゃっとるもんね。これ根鉢がどんどん盛り上がってきて、自然とこういう形になった。樹種言ってなかったね。これはね白蝶木、紅蝶木、白蝶木ですね。なんかこの木はね、うちでね持ち込むとどんどん枯れてっちゃうんだよね。若いうちはいいんだけど、持ち込むとねなんかどんどん枯れてっちゃうもんでね。春吉ちゃんのチャンネルでね一回この木は寿命が短いんだなんて言っとったけどね、そうなのかもしれませんよ。はい、これねウォーターガンあれでね、高級な水鉄砲で洗いましたよ、水鉄砲でね。で苔を吹っ飛ばして、ほぼ枯れちゃっとるもんね。生きるか死ぬかぐらいの状態になってますけど、この木はね何年持っとるかな。軽く5年以上は持っとるね。だけどどんどんこれ枯れていっちゃうんで、はい、これだもんでね、いつもはこの雑木用の用土とかで植えとったんだけど、赤玉主体の、今回はねこの鹿沼土鹿沼土で植えてみるとね、もしかしたら樹勢が回復するかもしれないね。わからんね、相性があるね。あとね、この環境と土と日当たり、これはね皆さん違うでね、だからこういうのに変えると良くなる場合もあるかもしれないのでかもだよね。はい、そういったわけでね、試験的にこれね鹿沼土でね、これ酸性なのかな。多分ね使っていくうちに酸性に偏っていくんだと思うけどね、最初の段階ではそう変わりはないと思うけどね、新品の状態ではね。はい、この白蝶毛のこの粘りがね本当に上の方だったんだけど、どんどん盛り上がってきて自分で石好きみたいになっちゃったけど、これ石をかましとるわけじゃなくて粘りがどんどん持ち上がっちゃって、こういう感じになりましたよね。値上がりみたいな感じで、はい、そこそこ古いってことだよね、こうなるってことは。だけど肝心な本体が枯れていっちゃ元も子もないでしょね。おいおいって感じだけどね、ちょっとってね。はいこれじゃあね、このちょっとね浅鉢に今回は入れて鹿沼土に変えて様子を見ちゃうよこれ。
ね。はい。でもね、カルマ土軽いもんね。上に赤玉の1号極小粒を1周、はい、気持ちで気持ちで乗せておきましたけどね。よし、これでハムちゃんを信じて VA 金婚金ね、これを使って受精を回復してもらおうかなと思ってね。でこれはね、ベニカ X ガード、これにもねバチルス菌っていうね、そういう抵抗力をつける菌と、あとは殺虫殺菌剤が入っているそうですとはい、じゃあ次はね、これこれは苔の山じゃないよこれ。はい、これね、もともとはアジトのピラカンなんだけど、立花もどきなんだけどね、二重鉢にしとけって言ってね、みんな二重鉢にしたんだけど、なんかこれね調子悪くなっちゃってガレガレにガレちゃってそしてほぼこれね枝も枯れちゃったんじゃないかなと思うんだけど、だけど生きとる枝何本かあるもんね。これでまあほぼね作り直し、まあ枝はねちょっとね吹いてくるかもわからんもんねかすかな期待を込めてちょっと残しとくけど、まあ取れちゃうね、ポキッ取れちゃうやつはもうしょうがないけど、これね根をさばいとって気づいたけど、ほとんど真っ黒でね、まあ生きとるとこがあんまないっていうような感じだよね、見た感じ。だからまあちょっとほとんど枯れちゃって、まあ根も枯れたのか根腐れしとるのか知らんけど真っ黒でしょこれ。ただちょっとねこのスリットダウン鉢にこう入れてちょっとね回復してもらおうと思ってねICU でねはいこんな感じで集中治療室でちょっとね回復待ちっていう感じになるのでね。はい、まあ、生きとってくれやね作り直すことは可能だよね。だいぶ戻っちゃうけど、これもね師匠が作ってきたもんねこれを見せると怒られちゃうでしょなんやとないってねだからアジトには持ってかんでね、家で直しときますよよし、じゃあね、まあ軽く固定して、とりあえずはもう生きてもらうってことね。そういう感じで植え替えておきましたよね。はい、これもね化粧土を乗せておきますよねと。まあ、これもねVA 金婚金を信じて、そしてハムちゃんも信じて、はい、これもね消毒も一応ねやっておきますよとね。はい、こんな感じですとね。これも10センチぐらいのねいい木だったんだけど、よし次もこれもねアジトの木なんだけど、これメギだね。これめちゃめちゃいい木だったんだけどね、もうこのまんまね画風に出せるぐらいの木だったんだけど枯れちゃったよと。多分ね一回水切れさせたの夏にね、そっから枯れていっちゃって、まあどっかの根が枯れたのか枝が枯れたのか知らんけど、まあそれのねつながっとるねとこ
ころがどんどん枯れてってっていう感じなんだと思うけど、はあ、往生しますせ。ちっちぎちって感じだけどね。まあしょうがないよね。そしてこの苔むしちゃったもんね。はい、この木のね免疫力じゃないけど、この元気なくなってくると苔がどんどん飲み込もうとしてこの出張ってくるもんね。こいつをむしり取ったらなんでしょう。はい、そしてね、一回ちょっと鉢から取って、もうまたこれもね根がねもうダメなところがあると思うもんね。これを取って生きとるとこだけでこのさっきのやつみたいにね、はい、とりあえず抜いてみんとわからんもんね。よーし、もう半分ダメだね。これもう半分こう瀕死の状態でね、瀕死の状態ですよ。もう今このメギはアジト作っとらんもんでもうないもんね。まあうちにあと3本ぐらいあるけど、これが一番いい木だったんだけどね。はい、まあそんなこと言ってても仕方ないでね。よし、これをね、枯れとる根を取って、このメギの根を黄色いでね、黒いやつはほぼ死んどると思ってもらって過言ではございませんよ。よし、こういう感じでこいつもね、ダオンバチでちょっと元気をつけてもらうね。黒ポットの方がいいのかね。鉢が温まった方が根が元気になるような気もするんだけど、とりあえずダオンバチがいっぱいあるもんね。これに入れて、これね、ないないしとくよ。根っこをね中にしまい込んじゃって、これたこ焼きやると分かるけど、たこ焼きやるとこの羽ができるでしょ。たこ焼き器で羽をこうぐるっと中に押し込んでこの作るでしょ。わかるかなこれ。わからんか。これくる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 、丸くしてってたこ焼きになるんだけど、この回るのやつね、羽、根だと思ってこれをくるっと丸め込んで鉢の中に収め込むってね。そう、これたこ焼きをイメージすると関西人は分かりやすいかなとね。はい、そんな感じでございますよ。これじゃあね、これも固定して、こう弱った木ほどねやっぱりねしっかり固定しとかんと、木自体がねグラグラすると挿し木と一緒で根が出るもんも出てこんでね。とりあえずはカチッと固定して、あとは安静にしてこう体力の回復を待つとね、そういう感じになりますよ。いいですか。よし、はい、こんな感じでね、瀕死の状態のメギと白鳥毛、そしてこれはピラカンね。はい、ストロングゼロを飲んで頑張れよってねエールを送っときますよ。眉推しと一緒にねストロングゼロを飲んだつもりで、じゃあね、最後までご視聴いただきありがとうございます。また次の動画で会いましょう。チャンネル登録もよろしくね。バイビー。